お兄ちゃん、この車で何人お姫様ごっこしたの？私の姪である5歳のりんちゃんは唐突にこんな質問をした。車を運転しながら夫の春樹は驚いた表情でこう言った。お姫様ごっこ？お姫様いっぱい来たの？りんちゃんのこの不思議な発言をきっかけに、私はこの後、夫の正体を知ることになるのだった。私は25歳、OL の横井萌か。私は実は最近結婚式を終えたばかりの新婚だ。相手は職場の同僚の春樹。彼は私と同期入社で仕事ができる上に顔はイケメン。新人の頃から社内でモテモテだった。特に坂田桃子さんと平野さやかさんという私より2歳年上の先輩たちは分かりやすく春樹のことを狙っていた。この先輩たちは頻繁に春樹のところに来て仕事を助けてあげたり、お菓子をあげたりして彼の気を引こうとしているようだった。ある日、私は桃子さんとさやかさんに誘われて飲み会に参加した。そこにはもちろん春樹も来ていた。他にも男性社員2人も来ていたが、先輩たちの視線は春樹に釘付けだった。私はみんなの会話を適当にうなずきながら、おとなしくお酒を飲んでいたのだが、なんとその日の夜、春樹の方から私に LINE が来たのだ。今日はお疲れ様。横井さんとはあまり話せなかったね。よかったら今度2人でドライブにでも行かない？私はとても驚いた。私は彼から興味なんて持たれていないと思っていたからだ。急にドライブに誘われて戸惑いもあったが、社内で人気の彼が自分を気にかけてくれていることがなんだか嬉しかった。こうして私たちは時々2人で会うようになり、やがて交際に発展した。このことは社内にも知られてしまい、私たちはすぐ噂の的になってしまった。特に桃子さんとさやかさんは私と春樹が付き合い始めたことを知ってとても驚いたはずだ。先輩たちと私との関係はなんとなくぎこちないものになり、挨拶を交わすだけの仲になってしまった。それでも私は春樹が自分の彼氏になってくれたことがすごく嬉しかった。彼は私に優しくしてくれるし、一緒にいてとても楽しかった。交際を続けていく中で、私はあることに気づき始めた。街中でデートをしていても、春樹はやたらと女性の注目を浴びてしまうのだ。私と春樹が街を歩いていると、向かいから来た若い女性2人組が、私の横にいる春樹を見つめている。通り過ぎた後、こんな声が聞こえてきた。ねえねえ、さっきの人超かっこよくなかった？思った、イケメンだったよね。彼女らは振り返りながらこちらを見ている。私はちらっと春樹の方を見たが、この声が聞こえているのか聞こえていないのかわからないほど、彼は無反応だった。もしかすると、春樹にとってこういうことは日常茶飯事で何とも思っていないのかもしれない。だから、こんな声が聞こえてきても、いちいち反応しないのかもしれない。彼のそういうところにも、私は改めて惚れ直してしまうのだった。しかし、私は喜んでばかりもいられなかった。私たちがカフェで座っている時のこと。案の定、隣の席の女性グループがちらちらと春樹を見ている。そして、私たちが席を立ってお会計に向かって通り過ぎたとき、女性グループの女性たちがひそひそ声でこう言った。あの二人、彼氏はかっこいいけど、彼女意外に普通じゃない？確かに、イケメンなのにもったいないよね。
凍えながらもこんな会話を耳にしてしまった私には衝撃が走った。が、私は何も聞こえていないかのように通り過ぎた。相変わらず、春樹は何の反応もなく会計を済ませている。私は見知らぬ女性たちの言葉にショックも受けたが、やっぱりと思ってしまう面もあった。自分は春樹のようなかっこいい男性に釣り合っていないのではないかと前からずっと不安に感じていたからだ。不安に駆られた私は彼にそのことを打ち明けた。春樹のことは好きだけど、春樹ってモテるし、私が彼女でいいのかなって不安になる時がある。私がこう言うと、春樹は少し驚いた後、笑顔でこう返してきた。萌香のそういうところも可愛いね。俺は萌香のこと好きだから心配しないで。私はこの言葉を聞いて涙ぐんでしまった。そして、もう余計な心配をして悩むのはやめようと思った。こうして私たちの交際は順調に続き、結婚に至った。結婚式を挙げた時も、春樹は女性の参加者から注目を浴びた。私の50代のおばも私に駆け寄ってきて、萌香ちゃん、かっこいい旦那さん捕まえたわね。やるじゃない。と言ってきた。私の昔からの友人たちも、旦那さんイケメンだね。羨ましい。と小声で私に言いに来た。しかし、もう私は以前のように不安を抱くことはなかった。春樹は今こうして私を選んで結婚してくれたのだから、こんなに幸せなのだから。結婚式には職場の先輩として桃子さんとさやかさんも参加してくれた。二人ともその日は笑顔で、おめでとう、幸せになってねと祝福してくれた。私はありがとうございますと二人に返事をして頭を下げた。結婚式には私の姉一家も来てくれた。姉は私より4つ年上だった。そして姉には5歳のりんちゃんという女の子がいる。結婚式ではこのりんちゃんにフラワーガールの役をお願いした。私は自分の姪であるりんちゃんを以前からとても可愛がっていたので、挙式で彼女が活躍してくれたことがとても嬉しかった。結婚式から少し経った頃、姉から少しだけりんちゃんを預かってくれないかとお願いされた。その日はちょうど春樹も休みで家にいる日だったし、私は快く引き受けた。姉がお迎えに来た時、りんちゃんはまだ帰りたくないとダダをこねた。泣いているりんちゃんを姉が無理やり抱っこして、私たちにお礼を言って帰っていった。りんちゃん、もっとここにいたいみたいだったね。そうだな。そうだ、今度2人で温泉に行こうって言ってたじゃん。その時、りんちゃんも連れて行ってあげてもいいかな。温泉に？うん。結婚式の時、フラワーガールもしてもらったし、そのお礼に、りんちゃんも喜ぶと思うんだ。どうかな。まあ、萌香がどうしてもって言うならいいよ。本当？ありがとう、春樹。こうして、私は姉にも了承を得て、りんちゃんを一泊の温泉旅行に連れて行くことになった。春樹に車を運転してもらい、私が助手席、りんちゃんは姉から借りたチャイルドシートに乗ってもらい、温泉に向けて出発した。りんちゃんはご機嫌にドライブを楽しんでいた。みんなでおしゃべりをしたり、お菓子を食べたりしながら温泉に向かっていた。しばらくして、りんちゃんはこんな話をした。りんちゃん、ママのお腹にいた時ね。え？私は驚いた。そういえば姉からりんちゃんはもしかしたら体内記憶があるかもみたいな話を聞いたことがあったのを思い出した。寝る前に
何度かそれらしきことを話してきてびっくりしたと姉が言っていたのだ。お腹の中でずっと寝てたの。でも、時々起きてふわふわ浮いてたの。へえ、りんちゃんすごい。よく覚えてるね。うん。あとね、ママの声も聞こえてた。へえ。これを聞いて運転している春樹も驚いていた。すごいね。こんなこと本当にあるんだね。不思議だよね。子供ってすごいな。その後、道沿いにコンビニがあったので、春樹は買い物のため車を降りて店内に入った。私はりんちゃんと二人で車内で待つことにした。やがて春樹が車に戻ってきた。そしてまた温泉への道のりを進み始める。すると、コンビニで買ったコーヒーを飲みながら運転している春樹に、りんちゃんが突然こう言ったのだ。お兄ちゃん、この車で何人お姫様ごっこしたの？これを聞いて、春樹はコーヒーを吹き出しそうになった。え？春樹は驚いた表情でこう言った。お姫様ごっこ？うん。お姫様いっぱい来たの？りんちゃんに唐突にこう言われて、春樹は目を丸くしている。私も訳がわからず、後ろを向いてりんちゃんに問いかけた。りんちゃん、お姫様ってどういうこと？だから、この車でいっぱいお姫様ごっこしたでしょ？私も何のことだか全然わからなかった。私も春樹も戸惑っていると、りんちゃんはいたずらっぽく言った。やっぱり言わない。りんちゃんが自分で見つけたから秘密にする。りんちゃんは何を聞いてもそれ以上詳しいことは教えてくれない。秘密と言ってクスクス笑っている。そしてりんちゃんは急に眠くなったようで、そのまま寝始めてしまった。車内は何とも言えない空気になった。りんちゃんの発言の意味もわからないまま、私たちは二人で話した。確かりんちゃん、何？お姫様ごっこって。なんだろうね。わかんないな。りんちゃんはプリンセスのキャラとか好きだから、家でもよくお姫様ごっこをしてるのを見たことあるけど、なんだろうね。この車の中にお姫様が見えたのかな。そう。りんちゃんって体内記憶もあるみたいだし、特殊な力で何かを感じることができるのかな。そういえば、なんか自分で見つけたみたいなことも言ってたけど。車を走らせてから約2時間、私たちは温泉旅館に到着した。りんちゃんは車に揺られてすやすやと寝ていたが、到着すると同時に起きて一緒に旅館の部屋に入っていった。私たち3人は旅館の部屋に入った。りんちゃんも嬉しそうに部屋の窓から外の景色を眺めている。早速温泉に入りたいな。俺行ってきていい？うん、いいよ。春樹は一人で部屋を出て浴場に行った。私はりんちゃんと話しながら部屋でくつろいだ。そして、ふとさっきの車でのことを思い出し、もう一度質問してみた。ねえりんちゃん、さっき車の中で春樹お兄ちゃんに言ってたでしょ？この車で何人お姫様ごっこしたのって。うん。あれ、一体何のことだったの？りんちゃんが何のこと言ってるのか全然わかんなくて、なんか気になっててさ。じゃあ、萌香ちゃんには教えてあげるね。りんちゃんはこう言うと、いつもりんちゃんが持ち歩いている小さなカバンを開けて何やら取り出し、机の上に次々と置き始めた。何これ？お兄ちゃんの車でりんちゃんが見つけたの。可愛かったから秘密にしてりんちゃんが全部もらっちゃおうと思ったの。私は
机の上にりんちゃんが置いたものを見てびっくり仰天。ヘアピン、髪留めクリップ、ピアス、ネックレス、口紅、マスカラ、ホテルの備品のブラシ。すべて私のものではなかった。でも、明らかに大人の女性の持ち物だった。これ車のどこにあったの？椅子の下とか、りんちゃんの足の辺にいっぱいあった。こんなに落ちてたの？お姫様ごっこのセットみたいでしょ？りんもこういうのお家にいっぱい持ってるよ。そうだよね。ちょっとお兄ちゃんに聞いてみたいことがあるから、これ預かっていいかな？やだ。りんちゃんが見つけたのに。私がまたりんちゃんにかわいいお姫様セットを買ってあげるから、ね？ほんと？やった！じゃあいいよ。こうして私はりんちゃんが机に出したものをすべて自分のバッグに入れた。私はりんちゃんが体内記憶なども話すことから特殊な能力で何かを感じてたのかと思っていたが、そういうわけではなかったらしい。しかし、私の胸騒ぎは止まらなかった。一体これは誰のものなの？そして私はりんちゃんと一緒に温泉に入りに行った。部屋に帰ると先に帰ってきた春樹がスマホを触っていた。私たちが部屋に入ってくると慌ててスマホをポケットに入れる素振りがなんだか怪しい。ああ、おかえり。ただいま。温泉よかったね。ここいい温泉だね。りんちゃんもよくあったまったね。この後、私たちは旅館で豪華な夕食を食べた。夜になると、りんちゃんは疲れたのか、早めに寝ついてしまった。春樹はスマホを触りながら寝転んでいる。ねえ、春樹。ちょっと見てくれる？こう言うと、私は机の上にさっきりんちゃんから預かったものを置いた。起き上がって机の上の品々を目にした春樹は無言で固まっている。全部、りんちゃんが車の床に転がってたのを拾ってくれたみたい。春樹はさっきまでほろ酔いでピンク色の顔をしていたが、急に青ざめてきた。アクセサリーに口紅、マスカラ、ブラシ。これ見てりんちゃん、お姫様ごっこのグッズだと思ったみたい。そういうことだったんだ。で、これ誰のネックレス？私はネックレスを持ち上げて、春樹に見せた。でも何も言ってくれない。次に私は口紅を持ってまじまじと見てみた。すると、なんとそこには桃子という刻印があったのだ。桃子？私がこう言うと、春樹は私から目をそらした。春樹、これまさか会社の先輩の桃子さん？春樹は目をそらしたまま気まずそうにしている。なんで春樹の車に桃子さんの口紅が落ちてるの？桃子さんを車に乗せたの？彼は黙ってうなずいた。なんで？桃子さんと二人で会ってるってこと？また彼はうなずいた。嘘でしょ？それって私と結婚する前？それとも後？春樹は暗い声で答えた。結婚する前も後も。私はショックのあまり開いた口が塞がらない。聞き出した結果、春樹はしぶしぶ桃子さんとの浮気を認めた。しかし、驚きはこれで終わらなかった。昔、桃子さんと一緒に春樹のことを追い回していたさやかさんのことも私は気になってきた。ねえ、まさかさやかさんとは何もないわよね。春樹はまた目をそらす。嘘でしょ？なんと、春樹は私と付き合いながら
桃子さんとさやかさんとも同時進行でこっそり会っていたことを認めた。それは結婚後も続いていたようだ。事務職の私に比べて営業職の春樹は残業も多かったし、休日出勤することもあったのだが、やたらと忙しそうだったのはそういうことだったのか。萌香と付き合い始めた時、桃子さんから毎日すごい LINE が来るようになったんだ。とにかく2人だけで会ってほしいって。それでたまに会うようになって、そしたら今度はさやかさんからも誘いを受けて、俺なんか断れなくて、そのままずるずると。信じられない。私は力が抜けてその場に座り込んでしまった。イケメンで優しい自慢の夫は、なんと三股状態で私と夫婦になっていた。詳しく聞き出していった結果、春樹は高校の頃から三股で付き合った経験があるらしく、大学の時は最高で5人と同時に交際していたこともあるとのことだった。女性からモテる春樹に過去の恋愛を根掘り葉掘り聞くまいとは思っていた。聞いてもいいことはないと思っていた。しかし、いくらモテるとはいえ、ここまで女たらしだったとは。あのさ、そんなに複数の女と付き合いたいなら、なんで私と結婚なんかしたのよ。独身のまま自由に楽しんでりゃよかったじゃない。萌香とは本当に結婚したいと思ったんだ。安定した彼女っていうか、お嫁さんにしたいタイプっていうか、うちの親にもそろそろ結婚して孫の顔を見せてほしいって言われてたし。だったら他の人とは別れなきゃダメだと思わなかったの？萌香のことは本当に好きなんだ。だけど違うタイプも必要だったっていうか。はあ？桃子さんは頼れるお姉さんって感じのキャラで、さやかさんはまあ性格はきついけど見た目は俺の好みって感じで、みんな俺にとっての役割が違うっていうか、何人かローテーションしていくのが昔から普通になってて。私はもう怒りを通り越して呆れてしまった。かっこいいと思っていた夫が今はただのクズ男に見える。でもまさか車の中にあんな落とし物があったなんて知らなかった。私もりんちゃんが見つけてくれなかったら何も知らずに過ごすところだったわ。ごめん、本当悪かった。私昔言ったよね。春樹みたいにモテる人に自分なんて釣り合ってなくて不安だって。おう。でも今は違う。いくらイケメンでモテモテでも中身はダサすぎる最低男だよ。春樹はうつむいている。いろいろつまみ食いしたいなら勝手に一生やってりゃいいじゃん。春樹みたいな男にも顔がいいってだけで寄ってくる女がいるんだからさ。でも、もう私は絶対に嫌だ。離婚してください。春樹はがっくり肩を落とした。時間は深夜になっていた。りんちゃんはすやすやと眠っている。私は車の中からたくさんの落とし物を見つけてくれたりんちゃんに感謝していた。こんなきっかけがなかったら、私は春樹の本当の姿も知らずに夫婦として過ごしていたところだった。幸せに満ちたはずの温泉旅行は最悪の修羅場の夜を迎えることとなった。しかし、春樹の浮気に少しでも早く気づくことができてよかったと思った。翌日、私たちは3人で帰宅。りんちゃんを姉の家に送り届けた。そして休みが終わり、私は夫と2人で出社した。夫の顔は青ざめていた。みんなが出勤し、朝礼が始まった。その日の司会はちょうど私だった。おはようございます。落とし物の連絡です。実は、うちの夫の車に大量の落とし物がありまして、夫に確認したところ、全部坂田さんと平野さんのものだと思われるとのことです。私はこう言って
デスクの上にじゃらじゃらと社内の落とし物をすべて置いた。桃子さんとさやかさんは目を丸くし、他の社員はざわつき始めた。夫はうつろな目で立っている。これは桃子さんのものですよね。ここに桃子っていう刻印があるんで。私が口紅を差し出すと、桃子さんは慌てた表情で取りに来た。あとはよくわからないので、2人で分けていただけますか？私に促され、桃子さんとさやかさんは、私がデスクの上に置いたアクセサリーなどの落とし物を2人で分け始めた。2人とも顔を赤くして額に汗をかいている。桃子さん、さやかさん、結婚前も後も夫がずいぶんお世話になったようで、ありがとうございました。お二人のお宅にもよく上がらせていただいていたようで。桃子さんとさやかさんは顔が引きつっている。他の社員も上司も唖然としていた。皆さん、夫は私と結婚しながら、同時にこちらのお二人の先輩方とお付き合いしていたことが分かりましたので、私は夫と離婚することにいたしました。夫は顔が見えないほどうつむいてしまった。私は妻の座を降りますので、あとはもうお好きなように桃子さんとさやかさんで夫を取り合っていただいて結構です。連絡は以上になります。私事でお時間いただきまして、どうもありがとうございました。以上で朝礼を終わります。私はこう言って席に着いた。職場は騒然となり、みんなひそひそと話し始めた。春樹と桃子さん、さやかさんは下を向いたまま、無言で立ち尽くしている。その後、3人はすぐに上司から呼び出され、別室に連れて行かれた。こうして、春樹、桃子さん、さやかさんの3人は会社にいられない状態になり、実質クビになって職場を去っていった。離婚後、私は実家に帰って、当分はそこから出勤する形で仕事を続けることにした。その後、私は弁護士さんに相談の上、春樹、桃子さん、さやかさんの3人に慰謝料を請求。後に分かったことだが、桃子さんもさやかさんも双方とも春樹と浮気していることを知っていたので、妻の私にというより、お互いへの当てつけで自分の持ち物をわざと車内に落として、会っている頻度を競い合っていたということが分かってきた。浮気相手同士での落とし物バトルが、春樹も私も知らない間に車内の床で繰り広げられていたのだ。会社を去った後、結局3人は誰がカップルになるというわけでもなく、みんなバラバラに自然消滅。3人ともクビになった形で逃げるように会社を去ったこともあって、いい再就職先を見つけることは難しかったようだ。今はみんな貯金を削ったりアルバイトをしたりしながら慰謝料の支払いに追われているらしい。また、今回の噂が広まり、今まで築いてきた人間関係も失ってしまったようだ。私は離婚して実家に戻ったことで、姉とりんちゃんに会う機会が多くなった。りんちゃんは相変わらずお姫様ごっこが大好きで、ドレスやティアラを身につけて鏡の前で嬉しそうにしている。りんちゃんは本当に可愛いお姫様だね。うん。りんはいつかかっこいい王子様と結婚するのよ。そうだね。でもね、かっこよくても本当はすごく悪い王子様もいるから、心も素敵な王子様かどうかよく見て結婚するんだよ。わかった。私は姪のりんちゃんがこれからもすくすく成長して本当に幸せになってほしいと願っている。そして20代でバツイチになってしまった私もこの苦い経験を生かしてまたこれからいい出会いがあればいいなと思っている。